はい、こんにちは。ハリネクッキングの時間です。今日はね、めちゃくちゃ美味しいトマトパスタを作っていこうってことでね、材料の紹介します。まずパスタだけど、このジロロモーニっていうこのおじいちゃんのパスタがね、めちゃくちゃ美味しいらしい。俺はね、地元にある厚見スーパーっていうスーパーで買いました。あ、そう、厚見スーパーで言うと、ミキ工房さんのケーキっていうのが売ってるもんで、それもおすすめなんでね、ぜひ買ってみてください。動物性不使用のケーキです。でね、このジロロモーニのパスタっていうのも、料理めちゃくちゃ詳しい友達が教えてくれたもんで、間違いないと思う。で、あとオリーブオイル。オリーブオイルは、このコスタドーロってやつ。これがおすすめですね。これはね、コストコに売っとる。で、あと塩。と、この、クエン酸の入ってないトマト缶。クエン酸が入っとるとどうしても甘くならんもんで、クエン酸の抜けたやつがいいだって。あと、添加物とか気にする人は、表示義務はないだけど、この缶にね、ビスフェノール A っていう内面コーティングの添加物が入ってるらしいじゃんね。普通の缶は。でもね、このトマト缶は、本商品の缶はビスフェノール A による内面コーティングを行っておりませんって書いてあるもんで、こういうの書いてあるトマト缶を使うと、添加物を控えてる人も嬉しいかもしれん。あと、玉ねぎ一つ。で、ニンニクを3ペンから5ペン。ペンか変か知らんけど、ニンニクはでもお好みだもんで、いくつでも OK。と、あとこれ、マッシュルーム。マッシュルームもお好みで。と、ある人はこういうなんか、ニンニクをスライスする機械があると楽にできるかもしれん。ということでね、作っていきましょう。まずはニンニクをこれでみじん切りにしていきます。そしたら玉ねぎもみじん切りしていきます。で、これブンブンチョッパーっていうだけど、みじん切りが一瞬でできるもんで、みじん切りが苦手な人は使ってみてください。で、このみじん切り具合はお好みで。で、材料が切れたら大きい鍋に水を溜めて火をつけときます。そしたらフライパンをちょっと加熱して、オリーブオイルを70から80入れる。まあね、これもお好みでいいんで。でもできるだけたっぷり入れた方がいい。で、オリーブオイルがある程度温まったら、ニンニクをオリーブオイルで炒めていきます。これはニンニクの匂いをオリーブオイルに移すためにやってるもんで、移ったかなって思ったら玉ねぎを入れていきます。で、玉ねぎもある程度火が通ったらマッシュルームを入れていきます。で、マッシュルームにも火が通ってきたなって思ったらトマト缶を入れていきます。トマト缶を入れたら塩を入れます。お好みで。そしたらこのソースがとろっとしてくるまで煮込みます。で、ソース作ってる間に多分こっちのお湯が沸騰してくるもんで、そしたら塩入れてパスタを茹でていきます。はい。そしたらね、パスタが茹で上がったんで、ザルに開けていきます。で、言い忘れたけど、さっぱりめが好きな人はこの茹で汁をさっき作ったソースに混ぜるとさっぱりめになるみたいです。そしたら火止めてパスタをソースに絡めて完成です。はい、で言い忘れとったけど、最後にオリーブオイルを一回しかき混ぜて完成です。はい、完成。そしたらお好みでバジルかパセリを。もうこのパスタはね、めちゃくちゃ簡単にできるんだけど、この前ね、ビーガンの人たちで食事を持ち寄って新年会みたいなのやった時もめちゃくちゃ好評でした。めちゃくちゃ美味しいもんで、マジみんなも作ってみてください。じゃあね、これからもなんかこういうおすすめの料理とかあったら動画にしてくんで、チャンネル登録と、高評価と、コメントと、周りへのシェア、よろしくお願いします。バイバイ。バイバイ。